はい、こんにちは、ケイツです。今回も、うちの、かわいいアズマヒキガエルね、4匹います。餌やり、やっていこうと思います。僕んちはね、こんな感じで、ヒキガエルを飼育してます。普段はね、この上にちゃんと蓋してね脱走防止でね、結構ね、この高さでもね、ヒキガエル登っちゃうんで、で一回登れちゃうと覚えちゃうんですよ。でちゃんとね蓋はしてますんでね。みんな隠れとるから。あ、サラちゃん、サラちゃん、おはよう。サラちゃん、タツオ、ピコ、イチローです。去年大量にコオロギ購入したんですけども、残りわずかっす。買わないと。うら、食べたいだろう。うら、早速イチローくんが気づきました。ビー、ごっくんとお前何も食ってねえだろ。土食っちゃった。よいしょ。行くぞ。おい、おい、おいおいおい。みんなこっち来ちまう。イチロー近えよ。イチローカメラが。皆さん今年はね、カエルのね、カワズ合戦、ヒキガエルですけど、ガマ合戦にね、ガマ合戦を見に行ってみようと思ってるんですよね。一応7箇所か8箇所、目星ついてて、夜中ね、来月ですけどね、暖かければね、今月の末からもね見れるかもしれないですけどね、2月上旬からね半ばにかけて、ガマ合戦をね見に行こうと思います。それでね、ガマ合戦で動画をね、3、4本作ろうかなと思ってるんでね、来月、再来月ね、動画ね、アップロードしますんでね、ぜひね、楽しみにしておいてください。ほら、イチロー。ほら。サラちゃん食っとんか。食っとるっぽいね。みんなこっち寄ってきちゃうんだな。こっち行けお前ら。行け。食われろ。
お前ら食われるために生まれたんや。行けや向こう、ほら行け、こっち来んな、なんで俺の子来んだよ、お前行けよ向こう、ほら行け、ほらカエルに立ち向かえ、行けよ、ほら行け。ラスト、はい、じゃあこんなとこで動画終わっていきたいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。次回はね、まあ、そのさっき言ったね、ガマ合戦のね、動画出すと思うんで、まあ、楽しみにしといてください。いや、ありがとうございました。